しかも有害なものはトランス脂肪酸いっぱい入って、こういう学問を勉強してたんですね。もう子供ってのは人を殺すんですよ。ビローミネラルの亜鉛やマンガンやっていうのが少なくて、鉛や水銀が多くて、鉛や水銀っていうのはさっきのおさせ物質と一緒にあってはいけないものなんですね。これに入ってはいけないものなんです。これが多く入っている。皆さん、私が食べることをやめろ、断食をしなさいとか、あるいはその腹8分にしなさいっていうのは、皆さん米を食べるだけでも毎日必ずカドミウムが入ってくる、水銀が入ってくる。でカドミウムの水銀も半減期が30年かかる。そう皆さんは脳や、これも臓器親和性で倒す場所が決まってるね。カドミウムの中の骨が腎臓、水銀の中の脳がある、ね、必ずいろんな食べ物の原因になるから、食べ物を減らすだけでも毒が入ってくるのが少なくなるんですよ。食べれば絶対入ってくるんですよ。それを解毒するような仕組みの習慣を持ってなかったら、たまる一方で皆さんがボケたりいかんなったりするわけです。でこれを私はこう解毒して、こういうふうにするとパッと言っていく次ナンバーワン、超健康になりますよという学問を勉強してきたんですよ。これを解毒する方をどうしたらいいか、どういう食事をしたらいいか。子供は典型的にこうなる。超健康と超幸せと超前向きになる。この理論が今回日本人にすごく求められるんですよ。これのすごいやつが入ってきたんだと思ってほしいんです。さらに怖いのは、今回のことで野菜や魚が食べにくくなる、作れなくなってくる、値段も高くなってくると、多くの人がよりコンビニのものを食べたり冷凍食品を食べたりするようになっていくと、さらにそのリン酸塩というのは多いんですね。必ず日持ちさせないためにはトランス脂肪酸、リン酸塩を使うんですよ。コンビニっていうのは沖縄から北海道までたくさんあるのに、一つの店で食中毒を起こったら全部営業停止になる。だから絶対食中毒を起こらないようになってる。しかしそれには鍵がある。重視合リン酸塩、人工的に作った、ね、非常に良くないものが入ってる。で今の塩枠とリン酸塩っていうのは、ね、排出されるから害がない、安全なんて言ってですね、そして多くにあまねく使われている。とんでもありません。人のミネラルってビタミンと違うんですよ。非常な吸収性なんです。胃酸によってミネラルが吸収されやすい形になって初めて吸収できるんですね。リン酸塩が入ってくると簡単にそのミネラルがくっついて排出してしまうから、みんな今日本女性とか日本の子供でミネラルが亜鉛とか鉄が正常なことはほとんどいませんよ。本当に、ね、そうするとさらにこの仕組みが異常になる。有害なこれが増えてるのにさらにこちらが異常になる。あるいは水が飲めなくなるとどうなるかっていうと、清涼飲料水亜鉛に売ってますから、その水の量だと清涼飲料水の値段だったらこっちの方が美味しいし、こっちのもうと思う人ほとんどいますよ。でさらにさっきの秋月先生なんか砂糖を取っちゃいけないよっていうのと同じように有害なものが入ってくるから、より深刻になるんですよ。逆なんです。本当にこちらの食事側に変えないとダメなんですよ。だから本当の栄養士が栄養学の勉強しないとダメです。今回のことで24時間テレビが流れてる、24時間ね、コンビニで営業してることが異常だってこと分かったと思うんですね。腹8分目もそうなんだけど、電気も8分目にしなさいと。セブンイレブンなんてあれは7時から11時まで営業っていう意味でセブンイレブンにしたんですよ、もともと。しかしコンビニの一番の売り上げは日用品じゃないんですよ、食品なんですよ。そういうことが日本語をダメにしてるんだってことが分からないためですよ。でいかにこのミネラルがこれを防ぐかという研究が山ほどありまして、優れた大脳の仕組みでそういうこの活性酸素は放射線だけでなく、体に対するあらゆるストレスで発生する。皆さんは精神的なストレスでも薬を飲んでも DNA が生産されますよ。でもそれを修復できるから病気にならないんです。夏の朝、冬の寒さでも起こります。体にさまざまな薬物、あるいは精神的なダメージでも起こる。生体は SOD やカタラーゼという酵素で活性酸素を消去し、また仮に DNA を損傷しても DNA プレメラーゼという DNA 修復酵素、その機能を持っている。この研究が一番最初に分かったのは1969年です。これを作り出せる人間が長寿なんです。必ず我々は内因性にも可因性にもこれは生成しちゃうんです。出ちゃうんですよ。ゼロっていうのは無理です。今の現代人がこういうものと。その時にこの活性が強い人間ほど長寿であるっていうマッコール・グリーチが言った時に非常に重要だ。この SO スーパーオキサイドシムターゼ、カタラーゼ、ブタジョンオキサイドコースがこれを消去するんですが、それが亜鉛やセレンや鉄やマンガンやっていう微量ミネラルがないとスイッチがオンにならないんです。酵素っていうのは、あるいはこの DNA 修復酵素っていうのはもう当時1994年にサイエンスの表紙かだったんですが、ものすごい希望ができた。 DNA が切断すると老化やがんの原因になるんだけど、修復性つくんですね。この通りこの DNA 修復酵素っていうのはね、
さっき亜鉛がどうやってジンク重心子配列 DNA ダメージオキシデーティブストレスアクシダントアンチオキシダントディフェンスDNA リペアインダラットの亜鉛欠乏は DNA 損傷酸化ストレス抗酸化防御システムおよび DNA 修復に影響を及ぼす。これをね針でハサミできれいにつなぎ合わせようにして直すんです、ね、そういうものを生成したものはほとんどない。それは教習を阻害してしまうものをやめて、そういうものはこの食事が秋月先生がやった食事なんです。私の家の野菜っていうのはオーガニックな野菜で、そのいろんな野菜があって何を置いてるかっていうと30種類の世界の塩が横であって、その世界の塩を毎朝変えて、それから発酵する味噌をつけて食べるのが私の家のこれ何なのかっていうと抗酸化機能の高めなんです。で実際本当にこれ広島大学がやってるんですけども、広島大学の原爆放射能医学研究所の先生がやってるんですけど、間違いなくこれ4つの実験してる時に修復する仕組みを証明してます。ビタミン C にもあります。体外被曝による障害を防ぐ。これは体外被曝による障害ですね。たくさん飲むと DNA の障害を防ぐことができる。これ2010年の3月に日本放射線影響学会の英文機関誌であるジャーナル・オブ・ラディエーション・リサーチで、この防衛大と陸上自衛隊が研究者が浅見さんの前頭葉を死なせると。アメリカの場合っていうのは今ビタミン C の使用量が 1000mg に変わってます。日本は今までに 100mg です。これも皆さんの手でこれに変えてほしい。これから日本じゃこれじゃなかったらダメです。1日の使用量を変えるんですから。ビタミン B6 でも今日本はまだ 1.5mg ですけど、これは実を言うと一番骨粗しょう症の原因なのがビタミン B6 が欠乏することによって骨の骨質コラーゲンに錆を作らせることです。カルシウム牛乳飲んで骨は質も弱くないし、牛乳は何で骨が弱くするかっていうのはちょっと関係ある、ね、でアメリカの、自走値オプティマルダイエテルアローマンスっていうんですけど、これはビタミン B6 も50がいい、50から100ミリがいいっていうふうに、実はこのビタミンのそのメガドーズっていう多めに取ることは、しかも B でも C でも水溶性だから過剰症にならないんですね。面白いのは政治家の方なんかでもストレス多いと思うんですけども、ビタミン B が多い 100mg ぐらい取ってるサプリメントはどこでしょう。本当に余ってもおしっこが黄色くなってたくさん今取れてるなってことがおしっこで分かるんですが、ストレスがある時はいくら飲んでも黄色くならない。ストレスが大量にいかにそれを要求しているかが分かりますよ、ね、だからこういう時はビタミン C を多めに取る。今までの 100mg っていうのは解決病を防ぐためだけの目的のものです。ビタミン C は活性酸素障害を防いだり免疫機能を高めたりいろんな効能を持ってるんですよ。だからアメリカがこうやって変えてるわけです。亜鉛とセレンっていうのはもともとがんを防ぐのですごく有名なんですね。亜鉛の酵母セレンの酵母もがんを防ぐんです。これ放射線防御効果がある。亜鉛セレン酵母は事後の摂取でも効果が絶大です。ミネラル酵母に注目する最大のポイントは放射線被曝の前でも後でも一定の防御効果がないと報告されていることだ。下痢物といわれるミネラルは筋流である酵母の体内に取り込まれることによって要求質として同化し、私たち人間にも利用しやすい状態になっているためにミネラル酵母のサムリスも用いられている。つまり放射線を用いた検査や治療をどうしても受ける必要がある場合、あるいは予期せず受けなければならなかった場合などでも、その検査や治療の前後にこういったものを補給することは非常に有益な可能性が高い。もともとセレンっていうのはグルタチオンパーオキサーデという活性酸素消費酵素の非常に重要な鍵となるミネラルだと分かってるんですけど、セレンはもう濃度が多いところは本当にがんを防ぐんですね。食品衛生学会でセレンが高腫瘍作用寄与があるということを長井大学が発表しました。皆さんマグネシウムっていうのは重要なことをご存知でしょうか。マグネシウムというミネラルは健康の鍵を握るミネラルでもあるんですよ。でもともとマグネシウムこそが最高のがん予防のミネラルです。エジプトっていうのはがんが極端に少ないんですけども、なぜかっていうとエジプトっていうのはマグネシウムを1日西洋諸国の10倍以上の人が変動するものを取れる国なんですね。不思議な。でマグネシウムこそがあらゆるこの DNA を修復する酵素の鍵中の鍵なんですよ。もうこう分子ワープロっていうんだけど、ワープロでこう修復するようにするんだけど、で現代人はマグネシウムが非常に少ない。マグネシウムが失われやすい。あれストレスとすぐ関係があるんですよ。マグネシウムとストレスが失われやすいんですね。でマグネシウムが失われるとカルシウムと非常に密接な関係があるミネラルで、カルシウムというのは収縮させるんでね、マグネシウムでいうとね、カルシウムが過剰に入ってくると動脈連縮っていうのが起こって心筋梗塞や脳梗塞になるんです。
もともと。だから本当にさっきビタミン A の C とかセレンの話をしましたけど、政治家の方っていうのはマグネシウムを取ることは非常に大事だということを知っておいてほしいんです。そのことを知っていると防ぐことができる。でそのことが原因で特に脳脊髄液っていうんですけど、脳脊髄液にマグネシウムをするとうつになるんですよ。不眠症になるんですね。でそれを簡単に病院に行って抗うつ剤をもらったり睡眠薬をもらうとさらにマグネシウムが減るんですね。それをお酒の中で飲んだらよく状況が悪くなったのが中川さんの現象だった。今の病院っていうのはうつにしてもストレスにうつにしてもいろんな理由があって複雑な理由があって、ここはみんな違うのに失恋してもうつ病になるんですよ。経営者が手堅くなってなくてもうつになるんですよ。不眠症になるんですよ。それを、ね、大変の原因だって言ってみんなうつ病と診断をして抗うつ剤あれやったら何かわけですよ。こんなもんフライト女の子が急に好きになったって言ってくれたら簡単に治るし、ね、手形をしなかった人が1億円宝くじ当たったら簡単に治るんですよ。それだけのことね。で栄養学的にその機能を高めることがあるっていうことを勉強してほしいんですけども、現代人はこのマグネシウムもビタミン A と一緒にほとんど欠乏してるんですよ。これもでこのマグネシウムもセレンと亜鉛と同じように非常に重要なもの。このマグネシウムや亜鉛やセレンは何から取るかというと、実は昔の日本人が食べたものから取れるんですよ。それを秋月達弘先生は大事だと言ったわけですよ、ね、だからこれを機に全国民が昔の日本人がやっていたような食生活に戻る運動をやってほしいし、今日のやつその先生方が、私本当に日山根和音先生がね通学だと同じことを今日皆さんにやってほしい。